じくテントウマウスと湯水でやっていきます。よいしょ。絡まってる。けど回収治りました。朝ごはん食べ損ねた魚はかな。40センチサイズショブとか釣りたいんだけどな。ちょっとベイトかなんかを入れるのか。テントウマウスが落ちたってこと離れたところでなんか跳ねた気がするな。ボラだったらいらんな。
日出てきた。よいしょ。自分も叩きつけちゃった。白いの浮いてるけど、なんかゴミか。横にめっちゃ入ってきた。おっちゃん3人組。ずっとけ3人組かな。エントリー。なんかでもやっぱベイトいそうな気がする。おい、あ、違うか。自分の遠投回すか。ボイルあったかと思ってちょっと忘れた。いい感じに小魚演出してくれています。よいしょ。朝ごはん食べ損ねた40センチサイズのショゴ、またはワカシカモツよいしょ。ミスった。ミスったわ。なんか変な、なんか。待ってる。どこか。どうした？ご飯を食べ損ねたショゴ。ショゴがいいな。ハマチより普通にカンパチが好き。
これか。よいしょよいしょ。ちっちゃい、このちっちゃい書庫ですか。ちっちゃちっちゃすぎる。大きくおいしくなって帰ってこい。よいしょ。1ヶ月前ぐらいは若氏が爆笑してたけど、今初号が爆笑してますね。でもサイズちっちゃいからな。もうちょい大きくなってほしいな。よいしょ。ピンクのピンクカラーのお、来た。今のはいいっすね。しっかり食いついてきてくれた。ちょっと大きいんじゃないこれ。これで持ってきたい。よいしょよいしょ。ちょっとサイズ大きいんじゃない。あ、若しか。しっかり食いついてくれた。よいしょ。大きくなって帰ってきてください。やっぱサイズアップした分だけ引きが良かったですね。さあ、ロイヤルエントリー。